今回はこちらの水素ガス生成器リタエアを使って、こちらにこういう航空加入入がありますので、こちらを使用して直接水素を吸ってみたいと思います。まずこの航空加入入とチューブをセットして、こちらの水素ガスのところに接続したいと思います。それではこちら準備できましたので試してみたいと思います。まず口の中に入れてからスイッチを押してみたいと思います。直接水素ガスが入ってきます。今航空加入入れの方を試してみたんですけれども、このような感じですね。口の中にマウスピースのこの形の航空加入入れを入れて、で水素を取り込んだんですけど、とにかくすごい勢いで水素ガスが口の中に入ってきて、で肺の方にも取り込めますし、あとは口腔内のトラブル、口内炎とか歯茎の腫れとか、そういったのにも効果が期待できるのかなと思いました。あとはそのマウスピースを外す時にタオルやあとティッシュでもいいので何かご用意しておくといいのかなっていうのを感じました。こちらの航空加入入れなんですけれども、レンタルされる場合には航空加入入れの方はついてきませんので、その点をご了承ください。それでは今回は水素ガス生成器リタエアのこちらの航空加入入れのご紹介をさせていただきました。今回もご視聴ありがとうございました。